これがなんか不思議な記事なんだけどね、うん、新潮の36ページで高市早苗さんが再婚してんじゃないかと、はいはいはい、その前の旦那とよりを戻したんじゃないかという記事なんですけどね、はい、ありますね。これ不思議なんですよね、これね、はい、不思議です。地元福井の政界関係者は11月末に高市さんと山本さんが復縁したらしいという話が関係者の間でささやかれ、地元マスコミも取材していましたと、まあ、言うんですね、はい、でその山本氏の元妻との子である山本県というのかな、福井県議に聞いたら、うん、私個人は再婚してもらってよかったと思いますとこう言ってんだよ、はい、そうですよね、再婚を認めてるわけ、うん、父は60代後半なので今後パートナーがいるっていうのはいいことですし、11月に父から電話があり籍を入れるからという報告がありましたと、うん、改めて後日会うと籍を入れたと話していましたと、うん、こう言ってんだけど、はい、高市さんは、うん、否定してるんで、否定っていうか、はい、くだらない記事が出て全国からお祝いでも届いたら情報提供者を訴えたいくらいですと、再婚については黙して語らず、まあこれは別にしてないとも言ってないから、はい、騒ぎになると困るという意味かもしれませんね。分かんないですね。これ分かんないんだ、これはっきり。でもネット上ではもう再婚したっていう、だからこれだと結構書かれて、息子がそう言ってるからね、はい、まあ選挙の時もその山本さんは一生懸命応援してましたからね、最初からね、総裁選の時も、はい、だからまあ再婚したっておかしくはないんですけど、うん、いいんですけどね、別に、はい、おめでとうっていうしかないわけなんだけど、はい、それだったらそれで別に発表する、発表っていうか、そうそうなんですよ、取材にはちゃんと答えればいいと思うんだけどね、はいはい、うん、ちょっとあれって思いました。最後に高橋さんがそういうふうに書いてあった。そうなんですよ、はい、これだからよく分かんないなと思って、語らないんだここっていう点でね、そう、はい、そうなんです、うん、これは不思議な、はい、まあでもこの息子さんと本人がそう言ってるんだから、うん、まあ山本さんがね、はい、そうなんじゃないかと思って、ね、再婚なさったんでしょう、はい、おめでとうございますしかないですね、はい、これは、うん、いやいや、おめでとう、おめでたいんだよ、はい、あとそうね、たけし交番ね、はい、ビートたけし、全く同じような記事でしたね、そう、両方とも文春と編集が ね、はい、うん、まあ最近のたけしさんの滑舌が悪いし、まあ話が面白くないというのはまあ散々言われてましたけど、うん、はい、うん、ちょっと聞き取りづらいんですよね、そうそう、何言ってるか分かんないっていう、うん、そうなんだよね、だから1時間前とかに撮って放送して、うん、文字を出せばまだいいんですけど、ね、うん、ああなるほどね、文字ないと何、うんうん、言ってるか分かんないだけど、そう、文字出るのも変だよまあそうですね確かにね、外国人じゃないんだから、はい、とにかくギャラが高いと、うん、そうですね、いう話で、はい、一本でも新潮は、うん、一本300万、はい、文春は200万って書いてあった、ね、そうですね、300万だったけど全盛期で、うん、今は200万だと、違う、全盛期は500万だった、全盛期500万か、うん、で今は300万っていうのが新潮で、うん、200万っていうのが文春かな、ああそうだな、うん、200万近い額をもらってる、うん、まあそれはまあ高いっちゃ高いけど、そうですね、うん、年間2億と当然かな、分かんないな、うん、まあでも本当は局の方から切ったんだけど、うん、自分からやめたような体裁を取ってるという、まあ両方の意地悪なこれは、そうですね、短い記事ですけどね、はい、うん、どうなんでしょうね、うん、うん、あとはHIS がさ、はいはいはい、不正受給してたと、はい、そのまたね、うん、いうので、まあ、これはとんでもない話だと思うんですけど、はい、実態のない宿泊で GoTo 申請が行われ、ジャパンホリデートラブルで一泊の料金、補助の上限額が受け取れる4万円、この契約だけで最大2億7000万円が国から補助されたと、はい、うん、こういうことなんですけどね、はい、これまあけしからの話なんだけど、うん、しかしここでちょっと驚いたんですけど、 JTB はそのあれ売上がですね 73% 減、はい、HIS は外国旅行が中心だったから 94% 減、そうですね、これ大変ですね、これ大変、よくやってられるなと思いますね、本当だよね、はい、大変なんだね、やっぱり旅行界大変だったね、うん、これは特にだからといって不正にもらっちゃいけないわけですけど、そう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 、いやそう思いますし、うん、ただやっぱそういうのもあるから、うん、鎖国っていうか今、うん、岸田さん止めてるじゃないですか、うん、止めるべきじゃないなと僕は思いますけどね、まあまあそうね、もうすごいお金ばらまいてますよ、うん、要は飛行機で隔離する場所がないから、うん、福岡に行ったりとか、意味がわからないですよね、
はい、だから今、うん、あのまあ多分来年からインフレって出てくると思うんですよ、うんうん、今年は多分もう値段決めてこの値段でいくって分かって、赤字切って販売価格とかも売ってるけれども、うんうん、来年から値上げするって取引先に対して通達入れてると思うんですよ、だから数字自体は来年から出ると思うんですけど、うん、あれ新規の商談ができなかったり、あとその今その物が足りないから現場に行って物を買ってきたいっていう人がいると思うんですけど、それがいけないんですよね。帰ってきたら隔離されるかもしれないとか、何日かいなきゃいけないとビジネスにならないんで、だからあの海外に商売しに行けないんですよ。だから物がどんどん上がっていく状態なんですけど、そんなこと全然そのそれ国民を最終的にめちゃくちゃ苦しめることなんですよ、コロナが入って死ぬのもあれかもしれないですけど、今風邪ぐらいだというふうに言われてるじゃないですか。だからそれとの天秤で考えたら、うんうん、めちゃくちゃ怖がって経済止めるってるんですけど、そうだね、インフレになったらめちゃくちゃ国民苦しむよっていうことを、うんうん、なんか頭にないのかなっていうのは、政治家はもっと言わなきゃダメですね。もっと言わなきゃいけないと思うんですけどね、うんうん、はい。ニューズウィークで、まあ、ニューズウィークの今週 の表紙はヤバイバイデンというタイトルで、はい、まあ、バイデンのこと書いてるんですけど、はい、それよりですね、例の桜井翔君の第2弾、はい、後編、うん、戦争戦没した家族の記憶ね、はい、これがまた第2回目も素晴らしいというか、はい、私は読んでて泣きましたね、これも、うん、だから読み上げると泣いちゃうので読み上げませんが、はい、はっきり言って、はいはい、いい仕事してますよね。いい仕事してる、はい。僕ね、こういう集合写真が好きなんだけどね、はい、ここにすごい集合写真が出てるんだよ。そうですね、これはね、昭和18年海軍経理学校第9期補修学生の記念写真なんだよ、うん、これずっとよくこういう写真が撮れるなと。このよくドイツ の軍隊とかですね、はい、集合写真ありましてね、集合写真って僕はすごい好きなんですよ、面白いんですよ。この1列目がにね、数えたら48人も並んで、すごい48人並んだ集合写真を撮るって大変なことですよ、これ、はい、しかも全部ピンとあって、ね、これはちっちゃいからこれは分かんないけど、はい、この写真で見れば見えると思うんですよね。すごいなと。でもこのうちの470人のうち92人が死んでんだよ、はい、これはね、この写真だけでもね、うん、すごいなと思いましたね、はい、この写真の5分の1がなくなってるのよ、もったいない、本当もったいない。あれだけ優秀な人たちがね、生きていたらどれだけ日本の役に立っていい国づくりができたか、本当に残念ですって、その、そうですね、一人が言ってますけどね、関係、はい、遺族の一人がね、うん、それともう1枚ここに出てるこの解剖官が、これはその桜井君のその、親類のその おじいちゃんの弟ではないんですけど、はい、うん、やっぱり同じ解剖艦が沈没して亡くなったわけですけど、その解剖艦の沈没する時の写真が出てるんですけどね、はい、ここ横倒しになってますもんね、うん、もう横倒しになってるし、もうみんなすがりついてるんだよね、この、うん、はい、でもみんなこれで亡くなっていくんでしょう、亡くなったんでしょうけどね、多分ね、はい、沈みそうだったら早めに離れるか、うん、最後まで残るかって迷うでしょう、ね、うん、最後までいるとやっぱ救命ボートもあるんでしょうけどね、きっとね、そうですね、多少はね、うん、この写真に関して桜井君はこう書いてるんだ。戦争においてかっこいいなんてとんでもないまやかしだ。ここに写る一人一人にはそれぞれに思う家族がいて、それぞれの家族が内地で帰還を待っていると。まあ、ダメだな、読めないな、はい、うん、こういうね、これなかなかね、やっぱり桜井君いい文章を書いてますよ、はい、これ第2弾もぜひ、ね、皆さんも読んでいただきたいと思います、はい、この写真はすごい写真だなと思って、はい、すごいですよこれ、うん、本当にそうなんだよな、はい、武蔵野市の問題は山口さんが怒ってましたけど、ね、はい、やっぱり追及すべきだね、あれね。そうですね、本当に、うん、でああいうのやっぱ国がこう関与して、うん、もう一回やり直すせとか、うん、できないのかなというふうにすごく、うん、思いますよね。あんな重要なことを勝手に暴走してできるのかっていう、そうだね、だからすごくなんか法律的にも不備が多いんじゃないかなって思いますよね、うんうん、もうこれから中国側とかいろんなとこからいろんな人が入ってくるんで、うん、そうそう、で善意でね捉えて
法律がいろんなものができちゃってるので、うん、日本人はあまりにもね、そうです、はい、うん、そういう点を考えなきゃいけないのと、うん、あとその中国側と、うん、あのズブズブになってしまう人間がいるっていう前提を作らないといけないですよね、うん、はい、そういう人を罰するっていうのも、うん、はい、っていうことに思いますけど、はい。